ヤンジャン TV をご覧の皆さん、こんにちは。ニレイのぞみです。なんと今回関東グラビアに掲載させていただくことになりました。ありがとうございます。ということで、なんと初めて韓国のプサンにも来させていただきまして、もういろんな体験をさせていただきました。人生で初めてサムギョプサルを食べました。もうすっごく美味しかったです。なのでちょっとこの経験嬉しかったりとか、あとは自転車に乗りながらの撮影だったりとか、あと夜の海にも入ったりしました。全然冷たくなかった。すっごく楽しい体験をたくさんさせていただきました。なんだろう、ちょっとおすまししたような感じのもあったりとか、あとは普段の私らしくわーっていっぱい遊んでるお写真とかもたくさんあるので、ぜひぜひ見ていただけたらなと思います。ぜひぜひよろしくお願いします。以上、ニレイのぞみでした。ありがとうございました。